皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の貴子録のテーマは中庸で生きるということについてお伝えしていきたいと思います。中庸っていう言葉が、どういう状態なのかっていうと、例えば右左とか、陰と陽とかいろいろ両極なお話とかありますよね。でそこの中の、真ん中でいるっていう状態が、中庸っていう状態になるんですけれども、この中庸で生きるっていうことをしていくと、どういうことがいいのかっていう話なんですけどね。私は一応それを目指して生きようとしているんですよ。ただ全てがね、それができているわけではないんですが、やはり人間なので、感情が負の方に引っ張られる時もあれば、もうイケイケのハッピーな方にすごく引っ張られる時とかも当然あるんですけれども、なるべくですね、感情の振り幅も、中庸のレベル、特にビジネスに関してはですね、平静で落ち着いている状態、悪いことも反面から見ると、ピンチチャンスになるケースもありますし、チャンスでいいことばっかり続いている時にはその中に負の要因になるものが入ってくる時もあるので、調子がいい時ほど、手綱を引き締めるというか、次の段階に向けての構築を着々とするとか、そういった意味で、常にこう浮かれすぎないし落ち込みすぎないっていう、この真ん中を保っているっていう感覚は非常にビジネス上有利だなっていうのは10年やってきて思うことです。最初の頃はですね、特にうまくいかないとやっぱ気持ち落ち込みがちなんですよね。いくら前向きに頑張っていこうとしても数字がついてこない時とかは落ち込みがちなんですよ、やはり気持ちは。でも皆さんにね、特に初期の頃かな、スタート時の人にお伝えしたいのが、いきなり全て独立したからといって、100% うまく回り始めちゃうってことはないんですよ。たまにいらっしゃいます。天性の才能があってビジネスセンスも良くて、ファンを作るのが上手で技術もあるっていう先生がポンと世の中に出ると、タイミングが合えばいきなり超売れっ子の先生になっちゃったりとかするケースがあるんですけど、それはね稀なんですよ。だから、先生になったからといっていきなり生徒さんつかない、地道にファンを集めていくっていうのが通常のセオリーなんですね。ですからその段において私って誰にも必要とされないんじゃないんだろうかとか、私のサービスって本当は世の中にとってあんまり必要とされてないものなんじゃないかとか、いろいろ考えがちなんですけれども、必要としている人がいるということが確信できているのであれば、そこを調整と修正を繰り返しながらサービスを磨き上げていくっていう、ちょっと辛抱の時期がねあるんですよ。特に新規開業3年以内が割とそんな感じです。でここで要は1年開業1年で廃業する人が 80% いるっていうのは、そこを我慢しきれない、やりきれない人が多いからなんですよね。その時に一つ思っててほしいのが、その中庸の心なんです。真ん中で平静でいられる、冷静な気持ちですね、これを保ち続けられると変に落ち込むこともないし、変に浮かれちゃって失敗することもないので、出だし特に3年ぐらいの時がしんどいから、そこで特に意識してほしいのが中庸っていう状態ですね。特にそうですね、出だしきつかったし、それもあったんですけど、あと5年とか7年とか 年数を重ねれば重ねるほど、いろんなこと起こってきます。大きな残念な話とかも、ビジネス上でですね、ピンチになるようなケースとか、人間関係において、例えば自分はそんなに悪いような状態じゃなくってもね、何かこう裏切りというか、それに近い状態でね、人が離れていくような時とかも
あります、はい、だからただそこをねやっぱり報復で返すっていうことは基本しない方がいいです。これもやっぱり中庸の心でいるっていうことが必要になるので、さまざまなシーンにおいてとても有効な考え方なので、気持ちが触れがちでそれによって行動が、ブレたりとか止まってしまうタイプの方には特にお伝えしたい中庸で生きるという言葉ですね。こちらの方を今日は皆さんにねお伝えしていきたいなというふうに思います。それでは